そしてもう一人思います。ですよね。ですよね。見るからに自国への愛に満ちていそうなジャマイカ出身のデイブさん32歳。日本の高校で英語の教師をしているという。こんにちは。そんな彼のお宅はどうぞ。ジャマイカへの誇りに満ちていた。本当にこれ。が大好きデイブさんのお宅は部屋の中にはジャマイカに関するものがずらり。本当にこれ。ジャマイカ人の家です。5畳の洋室には母国の T シャツや国旗が所狭しと並べられている。その理由はジャマイカンプライド。いつもジャマイカの、今日本に住んでるだけど、いつも起きるの時、ジャマイカ好きね。じゃあ誇れるところを10個言ってって言ったら言えます？ええ、絶対言うよ。たくさん。例えば、レゲエが有名。あとは、ブルーマウンテンコーヒー知ってる？ジャマイカはみんなハッピー。ボルト、ウセイン・ボルト。私は泳げない。だけど、ビーチ大好き。フレンドリー。ジャマイカの果物、ジャマイカのラム、ティー、紅茶。ジャマイカ、みんなスポーツ大好きね。ジャマイカの食べ物も美味しい。ジャークチキン。10個と言ったのにジャマイカ自慢は全く止まらない。やはり国を愛する気持ちはかなり強いようだ。すると突然太鼓を手にしたデイブさん。一曲聴いて。披露してくれたのはボブ・マーリーの名曲。ボブ・マーリーはアルバムのセールスが4000万枚を記録するなど全世界にレゲエを広めた伝説のミュージシャン。楽曲だけでなく彼のラブ&ピースの精神は政治にまで影響を与えたほど。死後から30年以上経った今もジャマイカの英雄として国民の多くが彼を誇りに思っているという。彼の心欲しい。その感じになりたい。国は違えど皆自国に対する誇りを強く持っていた。生まれ育った自分の国を愛するのはごく自然なことなのかもしれない。だったら日本酒とか言えばいいんだろう。そうですね。富士山金閣寺って言ったらいいんだろう。でもスラーッと出てきましたね、ジャマイカの方はね。これやっぱり日本人と、